お願いします。今から下ろします。このように自動でリフトアップします。今非常に軽いです。この状態で最後のところまで引っ張ります。そして、足を出します。足が出ると勝手に向こう側の爪が下がるような形。なるほど、ロックですね。まだ車 と、ストレッチャーがくっついてますので、はいはい、切り離しボタンがあります。切り離しボタンを押すと、おお、なるほど、すげえ、変形ロボみたい、かっこいい。でこの状態で一番そこまで下げたら、はい、横たわっている搬送車の傷病者の方を上に乗っけます、はい、で乗っける時に、まあ、こういったバックボードとか、ああ、はいはいはい、という場合だったらこういったバックボードも一緒に持っていく、この上に乗っけてさらに乗っける。で歩けるようでしたら、まあ、このまま乗っていただく。うん、この位置から若干肩を上げて運びやすい高さに変えて運びます。で運び終わったら一番上まで上げて、あとは救急車、乗せる形で、最後まで、ロックされるとランプが黄色から青に変わってます、はい、この状態ならもう足を上げられるということです。上げます。おー、はい、ここまで来たらもうあとは押すだけ。なるほど。最後まで入ったら自動でロックされるようになって、